リス DIY シリーズ。今日は、この間タモリクラブでも紹介されていたロケットストーブ、ロケットストーブを DIY で作ってみたいと思います。材料は、ホームセンターで買ったもの、元から家にあったもの、組み合わせて使います。まずこの煙突の部分ですね。106パイの、ストレートの筒です。それからその隣にある、90度のエルボー缶ですね。これ450円ぐらいで買いました。で、アルミテープと、3リッターのオイル缶、それから、ペール缶ですかね。すでに穴あき加工がされてますが、これをさらに燃焼効率がいいものに改造していきたいと思います。早速エルボー缶でメーカーにさせてみました。いい感じですね。ここに前後に、うまく上昇気流を発生させるような、作っていきます。はい、今エルボーを入れて、隙間をアルミテープで塞ぎました。そして隙間をアルミテープで塞ぎました。さらに進めていきます。はい、こちらパワーライトです。園芸用品なんですよ。ホームセンターなので買えます。これを煙突とですね、外のペール缶の間に詰めることによって、煙突内の温度が高温に保たれるので、そこで二次燃焼という現象が起きて、さらに燃焼効率が上がると、そういう仕組みですね。じゃあパワーライトを敷き詰めてみましょう。パワーライトは10リットルの袋を2つ買ってきました。2つでちょうどいいぐらいですかね、このペール缶だと。ちょうど満タンです。はい、できました。こんな感じで、パワーライトを詰め終わりました。大体の形は完成。あとはちょっと竹口のところを加工します。はい、これ3リッターのオイル缶ですね。ここに、今切り込みを入れました。ちょっとその中にオイルが残ってて垂れてますが、これを竹口に刺したいと思います。はい、今3リッター缶の方がこうやって切り込みに入れて、外に出した感じですね。これでうまく接続したいと思います。はい、来ました。これで、竹口、可燃物を投入する口も完成です。全体図はこんな感じ。燃焼試験などを経て、煙突の高さ、長さなどを調整していきたいと思います。全体図はこんな感じね。早速火が吸い込まれてます。火が吸い込まれているのが分かります。煙突からほとんど煙が出てません。炎が来ています。これで中が温まれば、さらに煙突効果二次燃焼が始まって、これがですね、燃えるはずです。
大体の形は完成。あとはちょっと竹口のところを加工します。はい、これ3リッターのオイル缶ですね。ここに、今切り込みを入れました。ちょっと中にオイルが残ってて垂れてますが、これを竹口に刺したいと思います。はい、今3リッター缶の方がこうやって切り込みに入れて、外に出した感じですね。これでうまく接続したいと思います。はい、しました。これで、竹口、可燃物を投入する口、これを煙突とですね、外のペール缶の間に詰めることによって、煙突内の温度が高温に保たれるので、そこで二重燃焼という現象が起きて、さらに、燃焼効率が上がると、そういう仕組みですね。じゃあパワーライトを敷き詰めてみましょう。パワーライトは、10リットルの袋を2つ買ってきました。2つでちょうどいいぐらいですかね、このペイル缶の音。ちょうど満タンです。はい、できました。こんな感じ。パワーライト詰め終わりました。もう完成です。全体像はこんな感じ。燃焼試験などを経て、煙突の高さ、長さなどを調整していきたいと思います。全体図はこんな感じね。早速火が吸い込まれてます。火が吸い込まれているのが分かります。煙突からほとんど煙が出てません。ほら、炎が来ています。これで中が温まれば、ペール缶ですかね。すでに穴あき加工がされてますが、これをさらに燃焼効率がいいものに改造していきたいと思います。早速エルモ缶でペーカーに刺してみました。いい感じですね。ここに前後に、うまく上昇気流が発生させるような、作っていきます。今エルボを入れて、隙間をアルミテープで塞ぎました。そして隙間をアルミテープで塞ぎました。さらに進めていきます。はい、こちらパワーライトです。衛生用品なんですよ。ホームセンターなので買えます。カピバラオートサービス DIY シリーズ。今日は、この間タモリクラブでも紹介されていたロケットストーブ。ロケットストーブを DIY で作ってみたいと思います。材料は、ホームセンターで買ったもの、元から家にあったもの、組み合わせて使います。まずこの煙突の部分ですね。106パイの、ストレートの筒です。それからその隣にある、90度のエルボー缶ですね。これは450円ぐらいで買いました。で、アルミテープと、3リッターのオイル缶、それから、カピバラオートサービス DIY シリーズ。今日は、この間タモリクラブでも紹介されていたロケットストーブ。ロケットストーブを DIY で作ってみたいと思います。材料は、ホームセンターで買ったもの、元から家にあったもの、組み合わせて使います。まずこの煙突の部分ですね。106パイの、ストレートの筒です。
それからその隣にある、90度のエルボー缶ですね。これ450円ぐらいで買いました。で、アルミテープと、3リッターのオイル缶、それから、ペール缶ですかね。すでに穴あき加工がされてますが、これをさらに燃焼効率がいいものに改造していきたいと思います。早速エルモ缶で、ペーカーにさせてみました。いい感じですね。ここに前後に、うまく上昇機能が発生させるような、作っていきます。はい、今エルボーを入れて、隙間をアルミテープで塞ぎました。そして隙間をアルミテープで塞ぎました。さらに進めていきます。はい、できました。こんな感じで、パーライト詰め終わりました。大体の形は完成。あとはちょっと竹口のところを加工します。はい、これ3リッターのオイル缶ですね。ここに、今切り込みを入れました。まだちょっと中にオイルが残ってたので垂れてますが、これを竹口に刺したいと思います。はい、今3リッター缶の方がこれ。はい、こちらパワーライトです。園芸用品なんです。ホームセンターなどで買えます。これを煙突とですね、外のペール缶の間に詰めることによって、煙突内の温度が高温に保たれるので、そこで二次燃焼という現象が起きて、さらに、燃焼効率が上がると、そういう仕組みですね。じゃあパワーライトを敷き詰めてみましょう。パワーライトは、10リットルの袋を2つ買ってきました。2つでちょうどいいぐらいですかね、このペール缶だと。ちょうど満タンで取り込みに入れて、外に出した感じですね。これでうまく接続したいと思います。はい、来ました。これで、竹口、可燃物を投入する口も完成です。全体図もこんな感じ。燃焼試験などを経て煙突の高さ、長さなどを調整していきたいと思います。全体図はこんな感じね。早速火が吸い込まれてます。